近年永久時代に比べてフェンスオーバーのホームランが量産されている草野球界。そんな中やはり注目されているのはその圧倒的な飛距離。132メーター飛んでました。じゃあその打球速度って何キロ出ているのでしょうか。ちなみに MLB、NPB の平均打球速度は140から150キロと言われております。ということで本日はウレタンバットで打球速度何キロ出てるのか調べてみました。やはり飛距離の分打球速度もとんでもないことになっていました。まずは木製の更新、はい、いきます。はい、バットスピード 101.7 キロ時速、打球スピード104キロ時速。104キロ、あ、これで104、夢あるね。バットスピード 110.9 キロ時速、打球スピード132キロ時速。132キロ、おらららららら、あれでこれでいける気がする。いきます。バットスピード 111.0 キロ時速、打球スピード122キロ時速。122、あー、なるほどね。え、合ってるって感覚あります。ブラストのスピードと打球、まあ、合ってるなって感覚あります。あるあるある、ある、あ、妥当だな。ただゴロこすった時は俺思ったよりみたいな。へえー、まあ、インパクトの瞬間だから。ここで本日打球速度を測るために使っているものは、以前特産 TV で紹介されたブラスト。改めてブラストは打撃における細部までデータが取れる解析システム。打ち始めからインパクトまでのバット角度や軌道、さらには線で捉える割合を示すオンプレーン、スイングスピードに必要な回転の強さや手の速度などありとあらゆるものを計測。またプレミアムサービスでは打球速度や打球角度、推定飛距離なども測れちゃうんです。私はプレミアムサービスを利用して打撃向上に活用しております。ということでブラストで測定していきたいと思います。バットスピード 113.4 キロ時速、打球スピード132キロ時速。132キロ、うまいね。いきます。おっ、やばっ。バットスピード 114.6 キロ時速、打球スピード125キロ時速。今ので125、あれで125、ベンツーで。ああ、じゃあそういうことだ。めっちゃ弾道が上がっただけか。まあ、公式は132がマックス。マックスだ。じゃあ続きまして、はい、軟式に移ります。軟式に移ります、はい、草野球を大きく変えたウレタンバットの力。その飛距離はまさにモンスター級。果たしてウレタン最新バットだと何キロ出るのか。50ぐらいいってほしいね。いってほしい。はい、バットスピード 118.6 キロ時速、打球スピード126キロ時速。126、ああ、めっちゃミスってる。はい、バットスピード 125.1 キロ時速、打球スピード126キロ時速。スピード 124.9 キロ時速、打球スピード142キロ時速。142キロ、今のあれ、あれ142、やば、速い。や、確かにこれは速かったよ。バウンドゴロだけどマジで140、10キロ上がった。あ、じゃあ俺多分150出るわ。全然インパクトしない。大谷さんが188、いけるんじゃん、いけるんじゃん。いきます。はい、うわー、うわー。バットスピード
125.3 キロ時速、打球スピード151キロ時速。151キロ、出たか、ついに出たか。じゃあ60いける、60いけるわ。いけるな、うん、まだまだ、まあ転直だったさ。すげえな、すげえな、レガシバットスピード 126.1 キロ時速、打球スピード142キロ時速。ジャストミートしてないから今日の遅い。マックスピード 128.3 キロ時速。来たでしょ、向こうが。いやあ、来た、あ、来た。マックスピード 126.5 キロ時速、打球スピード 135 キロ時速。135、終了。ということで、今回速度を測ってみて、最高速度は151キロ。これが草野球の中では速い方なのか遅い方なのか、これは草野球時全体の平均速度を測る必要があるかもしれません。ということで、ロンティーキング狂犬王に続き、打球速度なんてものを弾丸ライナーズで開催できたらいいなぁなんて思いました。面白そう、参加してみたいなどあれば、ぜひぜひコメント欄にお願いします。本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。